man walking down the street with the old man。 お嬢さん、新しい部屋はいかがざんす？伸びた髪は切るざんすよ。トレンディーなカラーもざんす。かくなる上はこうするぜ。サム、何してんのよ。ちょっとサム、なんで焦げ臭い匂いがするのよ。またお決まりの実験ね。ステイシーの髪を新しくしてあげようと思ったんだよ。火なんか使って？そうだよ、テレビで見たんだ。火をつけるんだよ。サム、そういうのは本物のプロがやる仕事でしょ。みんなも火遊びは絶対にダメよ。そうだった、考えてなかったよ。家が火事になっちゃうもんね。で、そのそれってうまくいったの？そのちょっとやりすぎちゃったみたいで。それじゃあなんとかしてあげましょう。この子を可愛い LOL ユニコーンに変身させるわよ。始めるわよ。わあ、なんだか面白そうな予感。やあみんな、これからステイシーの髪を直してあげるわよ。この毛糸やいろんな道具を使ってね。そう、フワワの毛づくろいしてあげたいんだけど、どこ行っちゃったんだろう。うん、ブラシはそこにあるね。何に使うの？すぐにわかるわ。まずは工作の出番。もうちょっとさ、何してるの？新しい髪型って坊主にしちゃうことだったの？新しい髪をプレゼントするのよ。さ、毛糸をほぐしてちょうだい。なるほど、それを髪の毛にするってわけだ。そう、でもそれには古い髪の毛をなんとかしないと。そうだ、みんなはどんな髪型が好きかしら、コメント欄で教えてね。ドレッドヘアになりそうだけど。うん、今回はそういうスタイルじゃないわ。人形用のサラサラの髪が生まれるからね。髪の色分けのための線を引くね。 LOL ユニコーンはいろんな色の髪だから。いろんな色？メッシュとか聞いたことない？髪を染める時のテクニック。スタイリストじゃなかったの？新米だから知らないことだってあるさ。まだ修行中なのね。じゃあ教えてあげる。フランスのマリー・アントワネットの髪型は1メートルの高さがあったのよ。そんなわけないでしょ。頭2つ分、いや3つ分だよ。そうね、相当重かったでしょうね。でも何ヶ月も持つ髪型だったらしいわ。じゃあどうやって髪の毛洗ったのさ？洗わなかったのよ。昔のヨーロッパの人ってよくわからないね。あっちから見たら私たちがおかしいのかもしれないわ。毎日お風呂に入るんだもの。そりゃ驚くだろうね。そういえばさ、スー、髪の毛紫色に染めたりしないの？似合うと思うんだけどな。あー、そうね、考えておくわ。でも今はまずこの子の髪よ。考えてみて、サム。髪型はやっぱりお肌や目の色に合わせてあげた方がいいじゃない。僕はソンジュソクラの美容師じゃないんだ。サミュエル・デコラ・トゥールと呼んでおくれ。はいはい。さて、ピンクがいいかしら。流行遅れじゃない。あなた流行にそんなに詳しかったっけ？インターネットはすごいんだ。最近は前髪にこだわるのがトレンドさ。じゃあこの子は前髪とツインテールにしましょうか。あー、そうだ、毛糸は結構分量があるから頭のスペースを考えてね。何本か編み込みにするのはどう？それは次回かしら。今は毛糸をほぐさないと。ヘアアイロンとスプレーを持ってきて。アイアイキャプテン。キャプテンってより女王様って呼ばれたいわね。みんなも高評価をぜひよろしくね。どう？プロって感じだろ。ヘアアイロンにスプレーだ。さっきよりはずっとね。あとは工作の魔法をちょっと。どう？魔法よ。実はね、僕もそろそろ髪を伸ばそうかと。何それ、面白いじゃない。で、どうするの？
髪型にこだわって僕の美的センスを披露するんだ。あなた何年も待てるの？髪って伸びるのに時間がかかるのよ。ああ、そう。じゃあいいや、この毛糸のカツラで我慢するからさ。似合ってるわ、サム。さながらロックスターね。さて、こっちも終わり。みんな、サムの変身が気に入った人は高評価をお願いね。さて、ステイシーをユニコーンの仲間入りさせるには服も大事よ。まずはチュールスカート。はい、ビビデバビデブー。エレガントになったわ。本物のレディね。わー、眠りの森の美女の妖精みたい。僕が誰に似てるか考えてたんだけど、アクアマンだよ。長い髪がね。かっこいいわね。あなたの才能の出番よ、サム。上をちょっと切ってあげて。そんなの M1 の M を一瓶食べるより簡単だよ。大きさによるかしら。私なら野菜や果物ね。みんなはどんな食べ物ならすぐに食べられそう？コメント欄で教えてね。この場面見たことある気がする。デジャブってやつ。サム、こっちは服の下半分が終わったわよ。ねえ、デジャブってなんで起こるんだろう。科学者にもわからないのよ。もしかしたら本当に怒ってるのかも。私たちの脳が感覚の信号を2回受け取るとね、もう一度体験したと勘違いするみたいなのよ。脳みそって面白いんだな。それから昔夢に見ているっていう研究結果もあるのよ。そっちの方がわかりやすいな。そうだ、これ見つけたよ。ありがとうサム。じゃあおしゃれさせてあげましょう。アクセサリーね。サム、そういえば宝石職人になろうと思ったことはある？お宝をもっとお宝にする仕事、それはもう世界一さ。あら、本当？そりゃあ、ダンボールというお宝をもっとすごいお宝に。それってアクセサリーとは違うんじゃないの？光ってればお宝とは限らないんだ。その通りね。ヘッドバンド用のお花の飾りを作ってあげて。かしこまり。この耳、バンビを思い出すわ。みんなもそう思わない？これお宝っぽいかな。いい仕事してるわ、サム。あとは丁寧にお花をくっつけましょう。1、2、はい、3と。じゃあファッションショーのスタートよ。ダンスミュージックよ。ステイシー本当に生まれ変わったね。勝利のミュージックだ。みんな、高評価をぜひよろしくお願いします。チャンネル登録もだよ。それから通知の許可もちゃんとしておいてね。それじゃ、またね。
よし、お人形さん、変身の時間ですよ。根気強くね。あとちょっと。そしたら世界一綺麗なマーメイドになれるよ。真実の時間。サムチ、どういうこと？ナイスタイミングっす。今朝シーソルトをこぼしちゃってアンデルセンのおとぎ話を思い出してね。それで？それで僕今日人形マンメイドに変身させるのにぴったりの日だって思ったの。サムチ、もっと効率的で安全な変身方法を教えてあげようか。面白いね。あ、みんなこんにちは。忙しく作業進行中だよ。挨拶してん、ローリータ。すぐにこの箱が私たちの LOL 人形のお家になるよ。始めようか。ストップ。変身はどうなったの？なんていうか、輝く尻尾に長い髪は。そのうちね。わかったわかったって。鱗を真似て箱をデコレーションするんだ。真珠のような光沢感を出すために明るい色の鱗を使おう。見て、素敵に仕上がったね。僕が見つけたの見て。そうね、私が作ったやつ。え、君が？なんで？この尻尾はお人形に大きすぎるよ。サムチン、これはお家のデコレーションだよ、ね。あー、ねえ、もっと鱗つけてもいい？もちろん、サムチン。やったー、もっとー。キラキラもね、確認したらすぐ戻るね。はいはい、確認屋さん。さてと、私は視聴者のために作業を続けますか。よし、横の壁をカバーしないとね。第一ステージ完成。悪くないスタートだね。僕思うんだけどさ、スー、キラキラが足りないんじゃない？もっとつけるから、ちょっと待っててね。スー、わかったよ、信じるよ。みんなコメント欄でお気に入りのラメの色を教えてね。さて、マーメイドの家の家具を作ろうか。何を作ると思う？違うって、これはシャンプーだよ。本当？本物のココナッツみたい。色を加えていこう。もっと、私たちのマーメイドには最高のものを提供しなきゃ。アクアマリンもいいよね。さて、本物の海みたいにしていこうか。大事なことが一つ、よく混ぜることだよ。もっとキラキラの鱗を足してよ。しっかりマーメイド感出さないと。合点承知。世界で一番キラキラのベッドサイドテーブルを作っちゃうよ。さあ、君のラメラメだよ、サムチ。小さい星を加えてもいいね。このベッドサイドテーブル最高。そうだね、サムチ、綺麗だよね。待って、ベッド本体はどこ？もうすぐだよ。あ、そう。さて、何があるかな。あー、素敵な色。これ私たちの人形のベッド？そう、僕が選んだの。海、ビーチ、ヤシの木っぽいでしょ。ところでさ、さて、このスライムからブランケットを作るよ。ビーチパラソルでよりビーチ感を出すのはどう？サムチン、マーメイドが住んでるのは海中だよ。ありがとう。私もいいこと思いついちゃった。みんな、クリアファイルの端をグルーガンの先でつけるよ。暑いから気をつけてね。僕が言ってたのはまさにこれだよ。もっとキラキラ。スー、君って天才。サムチンの口からそんなことが聞けるなんて光栄。それじゃあローリータを呼ぼうか。そうだね、まだ目を開けないでね。じゃーん、よし、ローリータ、新しいベッドですよ。手伝ってあげるね。ブランケットをかけてあげる。スー、ローリータは気に入ってくれたかな？うん、気に入ったと思うよ。あー、いいね。てね、なんでまだマーメイドじゃないの？任せなさいって、サムチ。お人形を変身させる前に、家の外装と内装をもう少し綺麗にするよ。さて、お次は鏡。サムチ、何歌ってるの？ローリータが眠っちゃったんだ。変身の前にしっかりお休みしないとね。わー、鏡まで作っちゃったの？そうだよ、
ローリータが自分の新しい姿を見れるように。変身させてくれた人を思い出すよね。おっとサムチン、よし、今から大事なところ、お人形のマーメイドの尻尾作り。ローリータは今日グツグツ言ってるね。もしかして新しいお洋服で元気になるかも。うわー、これ本物のマーメイドの尻尾。そうだよ。いいね、本物の大変身だ。むしろ変貌って感じ。うん、そうだね。かわいい尻尾を見てよ。きれいマーメイドのトップスは？そっか、私ったら忘れるなんて。君はいつも忘れちゃうんだから。そう、それにキラキラの鱗は？それは忘れてないよ。準備は全部完了。そう、マーメイドって本当にいると思う？マーメイドみたいな海の生き物のお話は理由もなく世界中に残されてると思う？じゃあ本当にいるんだ。信じる人がいる限り存在するよ。僕信じてるよ。マーメイドの情報を今から集める。あー、それは面白いプロジェクトになりそうだね。サムチ、私手伝うよ。みんなも手伝ってくれないかな。コメント欄でみんなの知ってるマーメイド情報を教えてよ。僕のプロジェクトに加えるからさ。冗談でしょ。スーすーってば。どうしたの？マーメイドに何か欠けてると思わない？あ、何？長くて綺麗なマーメイドの髪。そっか、サムチ、今すぐウィッグを持ってきて。任された。マーメイドスライムのお出ましだよこれローリータのじゃない？僕考えてたんだけどさ、僕がマーメイドスライムになるのはどう？サムチンはスライムのままで完璧だよ。あー、サムチン見て、超かわいい。うん、マーメイドスライムじゃこんなに綺麗にはなれないよね。この髪、うん、素敵。さあローリータ、夢が現実になったよ。うん、この子もマーメイドに変身できるかな。それはまた別問題だね。みんな、ロングヘアの LOL 人形の変身は楽しんでくれたかな？チャンネル登録をしてね。高評価も忘れなく。バイバイ。よく見て。いやー、みんな、あの綺麗な歌声聞こえる？どこ？どこかな？どれか、ここ？どこ？僕から逃げないでよ。この素敵な声はどこから来てるんだ？この小さい家にもいないし。陸にあるもの。ああ、みんな、僕見つけたよ。僕のアリエル、君だったんだね。聞き間違えることのない君の美しい歌声。知らないの名前も。どうしたの、サムチン？なんでそんなにワクワクしてるの？アリエルが歌ってるのを聞いたんだ。絶対アリエルだったんだから。そういうこと。君のマーメイドは思ったよりそばにいるものなんだよ。Under the sea, do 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 do, under the sea。 え、スーだったの？僕のお気に入りのお姫様だと思った。ああ、サムチン、がっかりしないでよ。がっかりだよ。ねえ、このお人形がアリエルに似てるし、この子をアリエルに変えましょう。こんにちは。今日は私たちのアリエルにマーメイドの尻尾と鮮やかなコスチュームを作るの。はじめに魚の鱗のベースとなる形を作ろう。これにはサランラップが最適。ちょっと辛抱してね。世界一のコスチュームを作ってあげるから。サムチン、このお人形にメロメロなのね。この子アリエルにすっごく似てるの、大好き。あー、美しい彼女の歌声。この子とデュエットしたいくらい。僕はアリエルを愛してるから。ブラボー、サムチン、素敵なデュエットになるわ。ところで手伝ってくれない？トップを作らないといけないんだけど、ラップをしまったのよ。アリエルのためなら何でもするよ。はい、スー。ありがとう、サムチン。よし、ラップを取り出して半分に切って、
こんな感じ。それからロールから切り離して、よし、2回お人形の周りに巻きつけて、できた。こんな感じよ。次はグルーが必要よ。グルー？アリエルにグルーをつけるの？それって良くない気が。ああ、別の部屋に置いてきちゃったみたい。取ってくるわ。僕が助けるから、アリエル一緒に逃げよう。変だな、どこ行った？サムもいない。生き延びるんだアリエル、泳いで。サムちん、ダメ、お風呂に入れちゃダメ。ギリギリのところでサムから救えた。マーメイドの尻尾を作りましょう。気をつけてね、グルーは熱いから。大丈夫よ、見て笑ってる。この子この色が気に入ったのよ。それに尻尾がないまま水に飛び込まなくてよかったって。そうだね、僕パニックっちゃって。でも心配。わかるわ、みんなもお気に入りのディズニープリンセスってあるわよね。コメントでみんなのお気に入り教えて。誰が一番人気かな。ああ、忘れかけてた、何かが足りないと思ってたんだ。僕この子が泳ぎやすいようにヒレを作るよ。いいわね、サムチン。さて、私たちは作業を続けましょう。よし、ダークグリーンの色に行こう。ヒレは青色なんだ。ヒレがほぼ完成だよ。いいわね、私は前の色でやったのと同じような波の模様を作っていくわ。綺麗。でもあんまりキラキラしてない。ラメが入ったマニキュアを使おう。よし、キラキラ投入。こんな感じ。よく伸ばしてね。それからバルコーティングを加えて。うわ、素敵。でもこれで終わりじゃないの。だってアリエルは一番綺麗なヒレを持ってるんだもんね。カラフルなグルーを何層かにして。いいね、色も形もいい感じ。みんな、お人形の大変身動画をもっと見たい？どんな変身を見たいかコメントで教えてね。素敵なヒレの完成。やばい素敵。次は何？尻尾の先に尾びれをつけるの。ご指導願います、サムチン。慎重に近づけて。もっと、あ、ストップストップ。いいよ。うん、もう少し。ブーフしてね、僕見てるから。熱すぎないようにして。大丈夫だって、サムチン。お人形は平気。これで完成。じゃあ、有名な貝殻のトップを作ろう。尻尾と対照的にするの。ラズベリー色よ。鮮やかな貝の完成。あとはお人形につければ OK。 よし、みんなほぼ完成。リボンにホットグルーをつけて、デコボコしてるところにつけて。そしたら貝殻をつけるの。この色、お人形の髪にマッチしてる。よし、乾いたみたい。そしたらリボンを同じ色で色付けして、慎重にここと、見てサムチン、気に入った？この子とっても綺麗。ラップ抜きで貝殻トップをつけたの。そしたらカッターの出番。小さなカットを入れて。みんな、尖ったものには気をつけて。大人の人に手伝ってもらって。なんてこったす。あれだけ時間をかけたのに今度はバラバラにするの？サムチン、早とちりしないの。
この数値の形を少し変えなきゃいけないの。すぐにわかるからね。うん、君が尻尾で忙しくする間、僕バージョンを作ったの。急いで2つを並べようよ。たまう？とっても素敵。でもどうして偏ってるの？それは成り行き。早く尻尾を終わらせてショーを始めよう。ちょっと待ってね、サムチン。よし、開いて。早くす。みんな待ってる間にお知らせベルをオンにして、僕の頭数のどっちの尻尾が好きかコメントして。できた。そしたら余分な部分を取って、このラップ部分を切り取って見えないように。こんな感じ。よし、そしたら尻尾を試しましょう。動画は気に入ってくれた？ベルを押して高評価してね。次にどんな動画を見たいかもコメントして、一番いいアイデアを採用するよ。アンダーザシー。歌詞忘れた。私たち歌のレッスンが必要みたい。じゃあまた。そうだね。みんなどっちの尻尾が好きかコメントするのを忘れないでね。またすぐ会おうね。